今日もショールームやっていきます。イエーイ。さて、お昼は何の話をしていこうかね。うん、やっほー。昨日はね、ちょっとだけお昼に配信して夜はできなかったからさ、今日はちょっとお昼も夜もやれたらいいなとは思っております。まあ、今日からね、7月下半期ですけれども、皆様いかがお過ごしでしょうか。うん、初めてお邪魔します。初見さん、ありがとうございます。今日はね、私にとってはとっても嬉しいお知らせがね、あって、好きな作品がまた新しくアニメ化されるということで、やったーっていう感じですけど、はい、嬉しいですね。ま、これはね、本当にそう。夏目友人帳なんですけれども、夏目友人帳っていう作品があって、これまでにまあ、アニメ化されて、まあ、第6期までアニメ続いてるんですけど、今回第7期の制作が決定したということでね、とてもとてもおめでたい限りでございます。なんかテレビアニメ自体はめっちゃ久しぶりだし、2017年ぶりとかって言われて、そんな前だったっけって思ってびっくりしました。青ざめた、ちょっと。そんな前だったっけ。まあでも劇場版と新作アニメの劇場限定公開もあったから、そんなめっちゃ昔とは感じないんだろうけど、本当にそんな昔なんだってめっちゃびっくりした。そう、本当にすごいもう人気があって、2008年にね、アニメ化された、まあ2008年に第1期シリーズ第1ん
第1期が放送されて、そっからね本当長く続いてる。まあずっとアニメが放送されてるってわけじゃないんですけど、すごい長く続いてるなあ、本当すごいなって思います。見たいなって思ってる。うん、夏目友人帳のアニメはね欠かさず見てる。そう、漫画もアニメも好きなんだよな。まあでも私はどっちかというとアニメの方が多いんですけど、夏目友人帳は。漫画もねちょっとずつ集めていきたいなって思うんですよ。そう、さあ、まあお昼は本当になんか話すことあるんですかって言われたら全然ないんだけど、申し訳ない。何の話しようか。ああ、昨夜の件はもうメールと755だけにさせてください。もうショールームでは話さない。私は話したくないです。ごめんなさい。もうあんまりね、公の場って言ったら変ですけど、あんまりなんか、ま、755とか755はちょっとわかんないけど、メールとか755ってもう大体、まあでも配信も、配信はないろんな人来るからあれなんだけど、そうちょっとね、あのルンバニアだけに伝わればいいんだよあれはね、本当に。そう、もうね、あれもうここでは触れません、この話は。もうツイッターでも言わない言いません。今から東京リベンジャーズ2決戦の映画見ます。へえ、今映画やってるんだ。楽しんできてください。あれかな、実写なのかな、全然アニメなのかな、全然知らないんですよね。でも楽しんで、映画館で見るってことかな、それとも DVD とかなんだろうか。なぎちゃんまだやめてないよ、気が早くない？なぎちゃんまだですから、なぎちゃんまだいますから気が早いですよ。
というかそれをなぜ私に聞いてきた。いや別にいいんですけどね、やめてないですよ、まだまだ。なぎちゃん8月7日あれ4日だっけ、やばい。なぎちゃんはあれだからね、現チームファイナルコンサートが最後なんで。そう、8月5日か、ありがとう。じゃあ8月5日が最後ですね。ねえ本当にね、まあいろんな人が卒業発表してますよね。そのうちの一人なんですけど自分は、はい、こんにちは。もう配信始めたはいいけどね、全然ね話すことがすごい、あ、なんて言うんだろう、話すことがないっていうのは嘘で、いや嘘じゃないな、なかなかねこれって取り上げてお話しすることもなかなかない。鬼太郎は秋だった、今年の確か今年の秋、9月10月ぐらいじゃなかったかな、鬼太郎誕生ね。もう超楽しみなんだもん、ほんとに。ちょっと目薬入れさせてくださいな。私ドライアイだからね、ちょっと目薬を入れないとね。そう、ずっとスマホ見てるとね目の潤いがなくなっちゃうんで。目薬すると半分ぐらい垂れてくる、難しい。なんかテレビではやっぱなんか全部目薬、一滴目薬一滴垂らすじゃないですか。あの一滴全部入ってないと意味がないわけじゃなくて、ちょっとでも入ってたらいいらしいからさ。そう、なんからしい、わかんないけど、そうだからこぼれても大丈夫だよみたいな感じらしいよ。よくわかんないけど、そう。あんまよくも知らないことをペラペラと喋るのはよくないですね。これは普通にお水、さゆじゃない。
っていうのをなんか前にテレビで見た。そうで、なんか効果的なのは目薬入れて目頭を押さえると、押さえるんだっけ、と目を閉じてだっけ、目薬を押さえるといいらしいけど、私は全然やらないやらんのんかいっていう話なんですけど。そう、コップが可愛い。これはいつだっけな、結構前にキャラクター、サンリオキャラクター大賞かなんかでくじを引いたら当てたんですよ。いつだったか、まあ覚えてないね、これは。うん、めっちゃ前だったことは覚えてる。家族とコンビニに行って、なんか家族ティラミス買ってた記憶はあるもん。あれハロウィンぐらいの時だった気がするんだよな。アヒルン、イエーイ。垂れてきちゃうよね、やっぱね。私も垂れるもん。垂れてもでもそのままにしてる。そう、全然なんか目頭は1分ぐらいだったような気がするのよ、抑えるの。でも私はもうやってない。最初やってたけどやんなくなっちゃった。そう、そう、今日若干、本当に若干寝不足なんだよ、本当に若干何回若干言うねんっていう話なんですけど。そう、でもね、私は最初やってたけど、そんな長い間抑えられないよって思ってやめましたやめたんかーいっていう話なんですけど。そう、そういえば家族でね、行ったと思い出したんだけど、前にね、いつだっけ、あれ結構前なんですけど、すんごい久しぶりに家族とカラオケに行ったんですよ。そう、そう、めっちゃ久しぶりにカラオケ行って、でその時あのご飯食べた後だったんですよ。でも私はすごい甘いものが食べたくて、であのパセラに行ってたんですね、その時。そう、もう普段だったら絶対に行かないカラオケパセラ。そう、あそこに行って、まあまあご飯食べた食後にハニートーストを食べた。でもそう、パセラ行くの2回目とかだった。本当に行かない、普段一人だとマジで行かないね。そう、パセラのハニートーストってなんか名物みたいな感じじゃん。そう、それを食べたよ。なんか今は期間限定でブラックサンダーのハニートーストやってる。美味しそう。やばい、ちょっと食べたくなっちゃう、こういうの。パセラ
ってね全国にはないんだよね確か。いや知らないな、どうなんだろう。そう、めっちゃね美味しかったよ。ただめっちゃ甘かった、めっちゃ美味しかったけどやっぱめっちゃ甘かったですね。でも超久々に食べられて私は幸せでした。でもちょっとこのブラックサンダーハニトーがめっちゃ気になるわ。でも絶対一人だと食べれない。ちなみに何食べたんですかって言われたら、多分あれ期間限定だったから今ないんだよね、おそらく。めっちゃ量多いんだよハニートースト、ハニート、もう四角いもん。キャラメルアップルとクリームチーズのハニート美味しそうだな。皆さんはカラオケって行きますか？よく。私はもう最近行ってないんだけど、高校生の頃はめっちゃ行ってた。もう友達とあの学校のテストが全部、あのテスト期間ってあるじゃん学校って、その期間が終わるたびに行ってました。もう一日中こもって歌った。まあ一日中っつっても午前10時から午後の、まあ、5時6時ぐらいまでだけどさ、もうめっちゃ歌いました。まあでもそこでね、私はよくあの一人で行った時はそんな頼まんけど、友達と行った時はね絶対フライドポテトは頼んでた。そう、ほんとそれだけなんですけど。この話したっけ？あ、したような気がするな。なんか前にそのカラオケ行った時に、めっちゃ前の話なんですけど、カラオケ行った時にあのちょうどカラオケの店員さんがあのメニューを頼ん、あのメニューを持ってきてくださったんですけど、ご飯を。そしたらその時はご飯っていうかその時はデザートだったんだろうけど、そしたらね、あのもしかして高岡香織さんですかみたいな急に言ってくださって、え、そうですみたいな、私すごいファンでって、あの山口ツアーも行ったんですみたいな、めっちゃファンやんって思って、そう、あのチームメイトのファンで山口ツアーも行ったんですよみたいな、ありがとうございますみたいなっていう話をしたんですけど、そしたらねその店員さんね握手会にも来てくださって、その後っていうのを思い出した。そう、それがめっちゃ嬉しかったな。そう、それもね結構山口ツアー終わってそんな経ってない時だったんですよ。そうだから余計嬉しかったねあれは。そう、
でもその後なんか握手会にも来てくださるっていいよね。そう、めっちゃ嬉しかったな。あれ今何してらっしゃるんだろう。てかマジで今日土曜日って感じ全然しない。もう土曜日っていう感じがゼロ。これはオッケー、ゼロ。もう今日はちょっと朝ね、あの買い物がてらちょっと歩いたんで、お昼は動きません。いやちょっとは動くけど特には動かん。みんなと食べ物の話したいな。なんちゅうこと。今日ミュージックデーで AKB48 出るのは知ってる。あ、じゃあ出ません。だからここにいる、だから配信をしてる。みんな頑張って。そう、ミュージックデーあるんで皆様お見逃しなく。たくさん AKB、 でもたくさん出るってさ結構久しぶりじゃない？前にさだいぶ前に M ステに出る時あったじゃないですか、すごいたくさんの人が。私はちょうどその時にもうほぼ活動休止してたんですよ。なんだっけ、みんなに交流はしてなかったけどもうほぼほぼ活動休止みたいな状態だったんですよ。そうで、親と一緒にテレビの前でいるかなあの子みたいな、あこの子そうじゃないみたいな、見えねえけど多分そうみたいなことをやってました。そうそう、高校3年生の夏から冬頃まで言ってなかったけどほぼ活動休止してた。うん、SNS だけはやってる状態で、じゃないとちょっと本当にいろいろと大変だったから、そう、そういう時期があったんですけど、そう、もしね推しメン出ますよっていう方いらっしゃったら、うちの推し出るんですよっていう方いらっしゃったらね、もうぜひ見つけてください。そしたら推しメンは喜ぶと思います。え、何の話する？食べ物なんか話したいよね。食べ物の話どうせ夜もすると思うんだけど、食べ物の話。なんかなかなかないよね。なかなかないよね。嘘だわ。食べ物の話したいねでなんか話すってことないよね。なんだろう、なんかよくさ今日の夕飯なんだったとか今日のお昼ご飯なんだったとかっていうことあるじゃないですか。それとは違う。三つ浜焼きとお好み焼きと何が違うの？言うなれば広島のお好み焼きと関西のお好み焼きの違いみたいな感じです。今日は小豆バーの日だそうです。へえ、そうなんだ。でも私小豆バー食べたことないんだよ。
ないんですよ、小豆バーを食べたことが。そう、あ、めっちゃ硬いんだ。へえ、小豆バーってことはさ、小豆が入ってるんだろうけど、アイスなんだろう、なんて言うんだろう、小豆を固めたの、アイスキャンディーですか、あれは。あれはアイスキャンディーなのかい。でもアイスで思い出したけど、結局私はサーティワンのアイスの、あの6月限定のキットカットのやつあったじゃないですか、あれを結局食べられなかった。まあ多分食べられないんだろうなとは思ったけど、ちょっと食べたかった。そう、ちなみに三つ浜焼きっていうのは、まあ私が食べたやつがあれだったんだけど、あの卵、特徴、難しいな、特徴としては、まあそば、卵、あとなんだろう、でも私が食べたやつはなんあの生地が卵だったんだよね。でもなんかお店にもよるからさっていう話をだいぶ前にもしたけどね、また説明できないっていう私のおバカなところが出ちゃってる。で、一応今調べると、まあお好み焼きの一種ですね。そうね、まあさっきの回答、答え、さっきの答えで言うと、あのパスタの中のスパゲッティみたいな感じ、お好み焼きの中の三つ浜焼きだから、お好み焼きにも関西のお好み焼きとか広島のお好み焼きとか三つ浜のお好み、あるじゃないですか。まあそれのうちの一種って感じです、三つ浜焼きは。でもまあお店にもよるけど、あ、でもこれは小麦粉なんだ、をクレープ状に伸ばして魚粉をふりかけた生地にキャベツやちくわ、肉、魚、卵、そばなどの具材を挟んでいる、だそうです。私が食べた時は結構なんか生地も卵みたいな感じだったんだよね。まあそれは多分、それはね、人にもよるな、人にもよるんだろうけど、人じゃない、お店にもよるんだろうけどね。そうそう、焼き方も違うみたい。一応その広島のお好み焼きと違うのは、大の中華そばやうどんをソースで味付けしてから生地にのせる点だそうです。広島、多くの広島のお好み焼きはキャベツなどの具材が下、味付けされていない麺がその上にのります。そうか、ほんとだね、三つ浜焼き、なるほどね。で、多分また次言うとき忘れちゃうんだろうな、私。そう、私はね、なんかスーパーの出店みたいな感じでやってるので。そういえば出店で思い出したんだけど、あれ？でもこの話したな、あれした気がする、まあ、もう一回するわ、してないような気がしたけど、したような気もするけど、もう一回話すね。あの、私以前にその極め朗読劇舞台極めて怖い話 の、 あのご祈祷に行ってきて、その時にちょうど七夕祭りやってたんですよ、その神社で。で、私もう縁日とかにすらもうここ数年行ってなかったから、本当にすごい懐かしくて、なんかもうコロナが始まった云々関係なく、マジで夏はお祭りに行かないし、もう行くとしても椿さん、あの椿祭りっていう松山の椿神社であるお祭りがあって、冬なんですけど、それに行ったのもめっちゃ前なんですよ。いつだったかな、あれ忘れたけど。でもだから本当に
何年ぶり、まあ5年ぶりぐらい、なんかそういう屋台がいっぱい並んでるの見てすっごいなんか心が踊って、ちょっとかなんか買いそうになりました。買わなかったけど結局、そうちょっとなんか買いたくなっちゃったもん。なんかイカ焼きとか串焼きとか売ってたからさ、わあ美味しそうとか思ってね、ちょっと見ちゃったよね。昔はねよく金魚すくいはやってて、あとはスーパーボールすくいとか、なんか宝石すくいって言っておもちゃのなんですけど、すごいキラキラした宝石みたいなやつをすくえるのがあって、水花火は行ったことある？私花火大会に行ったことはないんですよ。家から見える時とかあったんだけど、そう花火大会に行ったことはねない、ないよね、ないね。なんか実際に開催されてるところまで足を運んで、わー綺麗みたいな感じでやったことがもうないんですよ、記憶上正しければ。そう花火は見たことありますよ、もちろん。まあそう夏祭りもほとんど行かなくて、なんか土曜夜市っていうあの銀天街とか大街道とかそういう商店街でやってるのには何回か行ったことあるんだけど、マジでお祭りとかにはねほとんど行かなかった、私。そうそうな、だから夏のイベントにそこまで参加してなくて、うん。でも神社のお祭りちょっと憧れます。なんだろう、夕方ぐらいからの神社のお祭りってなんかいいなってなる、まあ、それは完全に夏目友人帳の影響なんですけど、そうそう、でも行ってみたいな花火大会、浴衣とか着てさ、私もちょっとね行くのは無理だろうなとは思ってるんだけど、そう。もう夏らしいこと、食べ物もそんな、冷麺、去年冷麺食べたっけ、私食べた記憶がそんなに、いや一回はあるかな、でも冷麺もそんな食べないしさ、かき氷は全く食べないし、夏っぽい食べ物ってなんだ、なんだろう、アイスも食べないし、夏野菜ぐらいだね、夏っぽい食べ物。そう、なんか夏らしいことはできたらいいな。まあ今年の目標はあの私の大好きなサリ麺で冷麺を作ることです。はい、それじゃあ、 あのめっちゃ途中途半端なんですけど、お昼の配信はここで終わりにしたいと思います。じゃあランキングを読んでいきますね。13位から13位アーティーさん、12位キャパさん、11位片栗小次郎さん、10位ロミツさん、9位飯田ひろゆきさん、8位モノサルさん、7位ハヤちゃんさん、6位夏目さん、5位プレジョンさん、4位マモさん、3位ヨシオさん、2位カラスのカーコさん、1位がたまくにさんでした。
それじゃあ夜も配信するので、よかったら見に来てください。じゃあまたね。ありがとうございました。またね。